はいどうもマノチです。よろしくお願いします。今回はね、検証動画ですね。最も遅い球速はなんぼなんだということを調べていきたいと思います。栄冠9でペナルティを食らいまくって、球速を80キロまで落としました。80キロよりも下には、落ちませんでした。はい、で球速80キロで超スローボールを投げれば、おのずと最も遅い球速が出るわけです。はい、やっていきましょう。試合自体はまあカットかな。まあ大事なのは球速見ることなんで。はい、よし。でオーダーは、ピッチャー全員入れてます、野手として。これでまあ投手交代することはないんで、これで見ていきましょう。どこからカットするかな。もういきなりカットしちゃっていいかな。一応相手のゲージぐらいは見とくかい。いやー、超スローボール覚えれてよかったわ。ここに時間かかるかなと思ったけど、簡単に覚えれました。お願いします。よし、じゃあ、いきなり守備が来ましたね。で変化球中心にして緩急、これいけやれば遅いね、来るんじゃないかなと。超スローボール、見た70キロ。てか70キロ以下出ないのか。そしたらそういうことになるよね。きた、ああ70キロだ。70キロか。いやー面白くねえなー。もっとなんか20何キロとか出るかなと思ってたんだけどさいやー期待してたんだけどなー。70キロが最も遅い球速ということになりましたね。いやーなんかちょっと拍子抜けというか、期待してた感じにはいかなかったな。はい、ということで、終わろうかなと思います。最も遅い球速は70キロでした。はい、そんじゃ、今回はここで終わろうと思います。終わります。